じゃあ、始めさせていただきます。ちょっとカトレアは期間を覚えていただかないのかなと思うんですけれども、おそらくうちのを外すと10点あるかないかだと思うんですよね。ですから今日ここに出てるもん全部売り物ですから気に入ったんがあったらどんどん持ってってください。あれ、1万円コード。はい、1万円コード。いや、価格横断でボリュームによって割引率があります。じゃあ、今一番の時期のラビアタからやります。これ菊池さんのかな、ラビアタのセルレア。これは亀山とセルレア B ですね。これもうちの味噌なんですけども、これね、リップがベタに乗らないでこうやってライネキアンタイプに乗って大輪になる交配になりましたね。結構趣のある花がいっぱい咲いてます。こちらも同じ兄弟ですね。あとセルレアはラビアタなのでは次セミアルバ。これはカローキトの交配でアメリカのカローキトですね。これセレニティにボンディアってかなり有名な丸いセミアルバの個体なんですけれども、一時これうちで開花サイズ NBS で3000円で売ってました。でちょっと安く大量に仕入れたもんですから、ただそれを最初の大きいところ持ってった方はもう3つ咲いて3つ全部入賞させちゃって、みんなものすごい花なんですよね。それなんで値段的には今ちょっと高くはなってますけど、これと、これですね。それとこれも全部兄弟です。みんなペタル幅が出て当たりの交配です。あとは秋に系いきます。これちょっと植え替え講習用に持ってきたんですけども、花が大きい交配ですね。カストロと何だったっけな、アンパロじゃないや、カストロとちょっと忘れました。結構出回った交配の中からの花です。花自体はおそらく通常のラビアタと比べると、大宮行った方は分かると思うんですけど、大宮でしたらラビアタとは全然比べ物にならない、おそらく雲泥の差があると思います。倍以上こちらの方がでかいです。こちらはもう30年ぐらい前からあるスパーバーと、なんだったかな、その辺の交配なんですけど、これも超大輪のパープルヒル、ルブラのパープルヒルっていうことです。うちの看板花にしてます。株も大きくなりますけど、花も大きくなります。これ同じですけど、作りでこれだけ差が出ますので。あとコンカラーですね。この辺もちょっと日本人好みの淡い色調のラビアタです。後で匂い嗅いでいただきたいんですけども、ラビアタ香りが特徴ですから、でしかもみんなおそらく個体によって匂いに違います。その辺もちょっと嗅いでみてください。あとはこれは有馬先生ご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、有馬先生の遺品になってるラビアタのアメジアナのエンジェル、これちょっとこっちに入れてあるんですけど、これはヤマキです。元はこれだけ清潔なヤマキってはめったにないと思いますので、これもすごく品のある上品なものですね。でこちらがアメジスティナ、カムイニャのセルで、これはセンパール、ここに黄色い筋が入るのが特徴です。これもなかなかない、今トリラベロって呼ばれてますけど、その辺の系統になりますね。こちらがこれもおそらくカストロとかその辺の交配、同じこの辺の味噌ですね。ルブラ系の一時流行った交配ですね。でちょっと奥なんで出しませんけど、これが
ダイナモという個体です。ルブラのダイナモ。それとあと後でちょっとコンポストを見て比べてもらいたいんですけど、同じ種類でもすごい根で植えたものは輪数がつきます。こちらも同じです。輪数がついています。